支援をさせていくということになります。で、それのベースになっているのがシニアライフカウンセラーの養成講座というものになります。正確に説明しているわけで、100%正確な説明ではないんですが、大まかこういうふうに理解していただけると非常に分かりやすいんじゃないかなと。ですので、今日もブースを出させていただいておりますけれども、ぜひ新たなスキルを身につけていこうとかですね、それから新たな世界、こういう世界を身につけていこうとする方々にとってみると、まずシニアカウンセラー養成講座というのを受けていただくというのが非常によろしいんではないかということで、で、今日はそのシニアライフカウンセラー養成講座とシニアライフ講座というものを少し掘り下げてお話しさせていただきたいかなと思います。で、基本的にシニアライフカウンセラー養成講座が目指すところというのは、先ほどもプラチナシニアクラブというのがございましたけども、まさにそのプラチナシニアというものをぜひ皆様に目指していただきたい。そのための、一つの、なんていうんでしょうね、ベースのラインというか、まずみんなこのレベルまで一緒に上がっていこうよと、その上でみんなで一緒に何かしていこうという、基礎知識というのはそれまでなんですけど、そういうようなものになっております。で、じゃあ、シニアライフカウンセラー養成講座というのは何かというのがこちらに書いておりますけども、そのまま読みますと、高齢者の方々が抱えるさまざまな困りごとや悩み事を総合的にサポートするエキスパート相談です。定義するところになります。いろんな悩みがありますねということに対して、それだったらこういうようなところに相談したらとか、もしくはそれだったらじゃあ、こういうところに行ったらいいよとか、ちょっとしたご相談って多分あるんですよね。それに対して、このシニアライフカウンセラーという、ある認定された方々が、的確に答えていくことによって、もしかしたらその町の、一つの相談いいな、そういうような形になっていただければいいな、そういうようなところを目指していくというパーソンで、もう一つの目線としましては、別にエキスパート相談員なんて会社のですね、なくても別にいいのですよ。自分にとっては、この書いてますね、うちの親のことだけで十分なんです。いう方も結構いらっしゃるんです。もちろんそれはその通りで大丈夫です。必ずしもみんな相談員になってどこかで働いてくださいというわけではなくてですね、そうではなくて、まさにご自分の親御さんの将来に備える知識の向上をという形でご利用いただいても全然問題ないんです。両面性があると思っていただきたいと思います。その時によって差額していただくという考えもあるし、つまりこういうようなことによってまず皆様方にシニアの方々がこういうことに困るだろうな、それから自分も困るだろうなということの基礎知識をまずつけていただくという場でございます。細かいんで、細かい内容は全然できないところが